ほないつもどうも始めましょうか。いつもおいでいただいてありがとうございます。特に今日私の方からないんですけども、質問がございましたらお答えしたいと思いますけど。はい、はい。今日の自民党の公明党のいわゆる時間国で、はい、いわゆる共謀罪、テロ等準備罪について、4月6日の自民党が、審議したいと。で、引き続き自民党で話し合いましょうという形になったり、引き続き、対応を調理していきましょうという結論は出なかったみたいなんですが、この4月6日という、そもそももちろん反対はされていますけれども、はい、この日程が示されたことと、今後どういった形で反対をされていくのか、改めてお願いします。まず今お話ありましたように、後半国会の一つの大きな焦点であることは論を待ちません。で、お話の通り、4月6日に、一定の動きしようというんでしょ、審議を始めようという意味だと思うんですけども、私は私たち今ご指摘ありましたように、この法案自身の撤回を求めているという立場は変わりません。で、そこでいわゆるこの形式論といいますか、外枠の話で言いますとね、2つあると思うんですね。1つは、この、我々が言うところの共謀罪、テロ等準備罪ですか、それの法案というのは本来どこで審議すべきなのかという問題ありますよね。つまり皆さん法務委員会と思っておられるけれども、これは条約問題ですから、外務大臣の出席も必要です。で、特に一連のこの国際条約をめぐる交渉過程で、日本政府が行った発言もあります。で、そういう点も明らかにしなければならないというのが一つありますよね。で、もう一つは、やはり公明党の山口代表がですね、審議の順番ということも述べておられます。刑法の問題や民法の問題含めて、順番に来ているものをするのがそれは当然だと言っておられますよね。だから、その2つの問題、外枠としては、枠としてはあると思うんですよ。それをしっかり、私たちとしては見極めていきたいと思っていると。で、もちろん今ありましたように、どう戦うかっていう問題では、やっぱりね、この間私考えてみますとね、その法案の提出前からですね、この主要な論点でのこの安倍政権の破綻といいますか、説明がね、すでに破綻しているというのが大きな特徴だと思うんですね。ここを我々としてはしっかりついていきたいと考えています。と言いますのは、やはり何といってもね、もともとの理屈がですよ、オリンピック・パラリンピック開催には不可欠だとこう来るわけでしょう。で、それが全く成り立たないと。で、それから要件を限定して200何十かにしたってわけでしょ。で、それもなかなか話が成り立たないと。それからもう一つは、一般市民が対象外だとこういうわけだけれども、組織が一変すればということを言っていると。だから、この問題っていうのは、法務大臣のいわゆる文書配布という問題もあったと同時に、この間の議論を通じて、この法律が必要だという論理が崩れているというのが最大の特徴だと思うんですね。そのことを踏まえながら、国民的運動を起こして戦っていきたいというのが私たちの基本的考え方です。はい、仮に法務委員会でやるとして、今すでに出てきても刑法を書いてあるとか、そういったものを先にやるべきだというのがあるんですか。それは普通の国会運営からすると、国会運営の常識からすればそう起こったということですよね。他にもいろいろあるでしょうけども。で、ただこの民法改正にしてもね、お話ありませんでしたけど、百数十年ぶりという極めて大事な問題なんですよね。ですから、これ自身をきっちり、審議する、すなわち慎重な審議するということが必要だということは論を待たないと思います。
はい、確かに、はい、はい、まあ、野党の、まあ、選挙区調整の責任者としてあくまでちょっとお伺いしたいんですけれども、民進党がですね、京都の、うん、まあ、候補者を、まあ、地元の府連の方で立てたと、で、まあ、党の中央に持っていって、ただ、まあ、野田幹事長は会見で、まあ、その暫定の総進長、福山さんは預かり知らぬ話でちょっと確認をしたと、で、まあ、民進党内の府連としては地元で出して、で、党の中央の方ではなんとちょっとまだよくわからない、まあ、まあ、そういう状況が続いてるんですが、まあ、共産党にとって京都一角、すごい重要な選挙区だと思います。その辺の動きどういうふうに見てらっしゃいますでしょうか。まあ、どうですかね、私があの京都1区の候補者だということもあって話として面白くなるんでしょうけども、私ね、あんまりそういうことについて気にしてません。で、単に私個人として気にしてないっていうだけじゃなく、 選挙のいわば調整を担当している者としてもさして気にしていないと。で、今ありましたようにね、新聞の報道でいわゆる暫定の責任者である、まあ、あそこ一区総支部長はおられませんからね、総支部長の、まあ、暫定的な責任者である福山さんがいらっしゃらないときに決定したようだと。で、したがってその、まあ、確認することが先決だと書いてましたよね、新聞には。ですからその通りだと私も思うし、それ以上のことを聞いてるわけじゃないので、そのことについてあれやこれやと話をしてですね、やってるってことは今のところあまり必要性感じないんやけどね。あかんやろか。それで、すみません、関連でその全体としての選挙調整の状況というのは、まあ、なかなかお話できないことが多々あると思います。まあ、なんとなく交渉状況、まあ、あれはそれは何回も言ってますけどね、まあ、桜もそろそろ咲くんでしょうけど、言わぬが花だということを言ってましたけどね、言ってますけどね、それは変わりません。ただこの間なんていうんですか、政策問題での話し合いがね、都合によってできなくなったことを、まあ、追いかけて、やっぱり早急にやろうじゃないかっていう話し合いをこう今詰めてるとこなんで、そういう動きも含めてですね、前に行かせるために少し努力を今必死になってやってるところ、まあ時間的な連絡その他の調整が主だったわけですから、早急にできると思いますけどね。そういうことをまずやりながら、その問題について対応していきたいと。で、しかも何回も言いますように、そういう問題についてあれやこれやと私そんなに気にしてるわけでもないし、同時に私が京都1区の候補者としてもですね、まあそれはいろいろあるさと思ってますけど。はい、はい、森友の問題なんですけれども、はあ、籠池さんですね、うん、この間の小児看護の発言について自民党は昨日西村総裁特別補佐は自傷罪での告発を目指す籠池ということで退陣までということを言ったんですけれども、野党は安倍昭恵さんらの小児看護を求めているんですが、そういうことを一切斜唱してですね、まずその籠池さんを告発しようとするその自民党の姿勢について何か思うことはありますでしょうか。まずまあ、偽証罪で告発を視野に入れてるっていう報道はすべて出てますよね、メディアでテレビでも出てますけども、まあ話聞いてますと、その例の寄付金を募っていた印刷物その他の話してて、それで、国政調査権に、使ってそういう資料を出させてとこう、まあ、そういう二段構えで言ってるようですよね。でね、傍聴にいくら使ってもね、それは100万円もらったことともらってないことはあんま関係ないんだよね。で、渡したって片っぽ言ってんねんから、もらってないって言ってる方が出てくればいいわけで、だから一番大事な100万円という問題がね、この籠池氏の証人喚問との関係ですよ。我々は基本的な問題というのは、一貫して言ってるように、なぜ安くなったかということだとか、認可の問題とか、それから安倍首相ご夫妻の
道義的政治的責任とこう言ってるわけですけど、こと証人喚問で明らかになった点で言うと渡したってことを言ってるわけだから、で一方もらってないとコメントしてると、でその時に今度はその時にもらったと言われているそのなんていうんですか書類のですね、なんだっけ、郵便局なんかに行ってたなんか書類を出されてるんでしょ。そんな傍聴いくらやったってさ、一番大事なのはもらってるかもらってないかっていうわけだから、それやったらいいじゃないですか。それとね、そういうものを国政調査権でって言うんだったらね、まず私たちが要求している核心の部分、やっぱりなぜ認可されたのかという問題についての大阪府のそういう私学審の資料並びにどういう経過でやったかという決裁文書、こういったものをじゃあきちんと出しなさいということについて、議員証言法に基づく、これは相手の証人喚問というんでもそうなんですけども、この、書類だってこれは議員証言法に基づく決議を行って出させるということを応じろと、ちゃんと。だからね、そういう意味ではね、全く姑息なんやね。そういうやっぱ大事な資料についてはこう放火無理してですね、でまあさまざまな話については調査権ってなことを言ってやってると、まあ何をか言わんやということだと私は改めて思いましたけど。はい、ちょっと関連して、家計学園の問題ですね、まあ、民進党などからは結構質問が出てるんですけども、この件について、家計学園の問題についても、家計学園の問題についても、同様の疑惑があるんじゃないかという指摘が随分されています。で私たちとしても、一定の関心を持っているし、調査も進めているということです。で特にやはり大事な点は、特区に絡む内容ですよね。で、それによって、関係業界なんかが賛成もしてないもので、しかも大学の獣医科というところが、何十年ぶりに出てくると。でところがどうも調べてみると、他の大学もそういうことについて要請していた模様だと、でそれがいつの間にか消えたとかね、そういう一連のこう不可思議な事態がありますよね。ですから不可思議な事態については私たちも関心を持っていて調べているということです。じゃあこの辺でおきに。